こんにちは、ブラマユミの時間です。このコーナーは京都女性漢方松見薬局漢方薬剤師心理カウンセラーの梅垣真由美が直接訪れたお店やスポットをご紹介しています。今回は春の訪れを早く感じたくて、まだ早咲きの梅の花を見に行きました。最後におすすめの人気甘味どころのお店もご紹介します。では一緒に私とお出かけしましょう。今見てもらっている映像は京都の祇園の花見小路のあたりです。ここからテクテク歩いていって、こちら白川というところに着きました。透明な綺麗な川のところに梅の木が何本か植えられているんですけれども、まだこれから満開になるっていうところです。でも近くに寄ってみると、ほら見てください、ちょっと咲いてきています。近づいてこう香ってみると、本当に甘い香りがします。梅の花っていうのは香りがとっても優しくていい香りなので大好きです。お天気のいい日だったので空とのバックも綺麗ですよね。ここの場所、祇園白川っていうところは有名な観光スポットでもあります。特に桜の時期には観光客がたくさん来られます。京都らしい町屋が連なっていて、あと石畳があるので歩いていてもほっこり京都らしい町並みを楽しめます。これからの祇園白川の白梅、例年2月下旬から3月中旬に見ごろを迎えます。場所は京阪電鉄祇園四条、もしくは京都市営バス四条京阪前、どちらもだいたい徒歩約3分で着きます。今日はこれで終わります。最後までご視聴どうもありがとうございました。またいろんな動画上げていきます。楽しみにしてください。終わります。終わったらダメでした。最後におすすめの甘味どころ祇園小森さんをご紹介します。ここは夏にかき氷をいただいたんですが、ダントツ美味しかったんです。以前動画で紹介しているので、サムネを最後に貼り付けておきます。それを見ていただいたら伝わると思います。これで本当に終わります。ありがとうございました。